マリモですよ。さあ始まりましたマリモ道です。113回だそうですね。今回で、いろいろやってきましたが113回をついに迎えました。なんだついにって、113回はですね、愛知県は一宮市にございますプレイランド第一平和さんで行わせていただきたいと思っております。さあ、愛知県での収録ということでかなり久々ですね。一宮市には前も来たことがありまして、その時はなんかいい結果になったかな、確か。なんかゴッド引いたりね、ゴッド2回引いたような気がしますね。なので相性のいい地域ではないかと私は思っておりますんで、ぜひ今回も勝って笑顔で帰りたいなと思っております。ちなみに本日日付的には、2016年の12月の25日クリスマスということで、クリスマスといえばね、太ったね、赤い服着たおじさんが素敵なものを届けてくれる日ですから、私もきっといい思いができるんではないかと思っているわけですが、今朝ですね、私、今日来たんですね。前日入りじゃなくて当日入りしまして、東京駅でこう、眠い目をこすりながらこう歩いてたら、で階段登ったんですね。階段登ったらですよ、前にちょっと大柄な人がいて、男の人です。で歩いてたら、なんとなくパッて視線を上に上げたら、スウェットのパンツがだいぶずり下がってて、朝の5時台に野郎のケツを見るっていう割れ目を見てしまいました。あれがサンタからの贈り物ではないことを私切に願っております。私が欲しいのは出玉であり勝利でございます。というわけで、そんなクリスマスの日に私が選んだ題は、ロリポップチェーンソーでございます。さあ、この機種ですけれども、詳しくはね打ち始めてからいろいろとお話しさせていただこうと思いますが、2日3日ほど前に初打ちしたんですね。2、3000ゲームぐらいですけども、その時に結構手応えがあったんですよ。これは戦えるぞと。しかも面白い藤商事の台なんですけども、あんまりその藤商事の台でそういう感じの手応えを得たことが今までなかったのですね。ちょっと今回は毛色が違うんじゃないかということで期待して実践に臨もうと思っているわけですが、まずは恒例の抽選の方行ってみたいと思います。さあ、それでは何枚が出るか行ってみたいと思います。ボーナスプラス2枚増える ART の機種なんで、そんなに多めの枚数じゃない方がいいかなと。はい、こちらドン1000枚、ぼちぼちじゃないでしょうか。クリアできそうな枚数ですね。さあというわけで、ロリポップチェーンソー、私この番組では初打ちとなりますが、ノルマ1000枚超えられるのでしょうか。サンタからの贈り物しっかり受け取れるのでしょうか。実践行ってみたいと思います。結構並んでるな。俺で90だから100、130、130ぐらいですかね。並ばない人もあったら150ぐらいは開店時刻で89番だよ。すごい抜かされてる。ありがとうございます。あった開いてる。これでさあ、それではロリポップチェーンソーを打ってみたいと思います。さあ、この機種がですね、冒頭でも言いましたけれども、ボーナスプラス ART ですね。ボーナスが、1種類だけ、傷口はステープラーで縫うのがそれが1310分の1で成立するんで、全設定共通
だからボーナスはあくまでおまけというかね、サブ的な要素です。ボーナスの連チャンで増やすという題ではないですね。メインは ART で増やすっていう。ART が1ゲーム2枚増える機種でして、そこがね、いかに長く継続させられるかっていうのがポイントです。で ART は、通常時にチャンスゾーンに突入して、そこで抽選をパスする、あるいは、ボーナス中に7揃いかなを経由して入れたりとかで、そんな感じです。でボーナス中は、ボーナス中はですね、当てられない場合、ART 当てられなかったら必ずチャンスゾーンに行くんで、とりあえずボーナス引けば最低チャンスゾーンが消化できるという仕様ですね。で通常時からのチャンスゾーンはどうやっていくのかっていうと、チャンスヤック成立時の抽選をパスする、あるいは、規定ゲーム数っていうのがありましてですね、その規定ゲーム数を、消化すると抽選が、行われて当たれば入るという、そういう感じですね。それとも規定ゲーム数が割り振られるのかな、モードによって違うんですけどね。それを消化するとチャンスゾーンに入るという、そんな感じの台でございます。で通常時はですね、左にこのバー狙って、右は適当で大丈夫ですね。でチェーンソーが転廃したら、で多分チェーンソー揃う時って左上段止まって右下段にチェーンソー、この形しかないと思うんですよ。多分今までこの上段転廃の場合は全部ボーナスだったんで、とにかくチェーンソーが転廃したら中リールにも、この7とかを基準にね、チェーンソーを狙うという、そんな打ち方でございます。で通常時が、3つモードがあって、通常 A、B、天国と、でそれぞれで、最大ゲーム数が変わってきます。通常 A が1200だったかな、で通常 B が800で、天国だと100っていうのが天井で、天井に到達すると必ずチャンスゾーンが突入するという、そういう仕様ですね。で各テーブルには、チャンスゾーンに突入しやすいゲーム数っていうのがあって、それがね、200ゲーム、400ゲーム、600ゲームっていう感じなので、頭が偶数のゲーム数に到達したら期待していいという感じですね。チャンスゾーンに期待しましょうと。チェリーが出た場合ね、左にチェリー出た場合、右リールの中段にコインがなければ強チェリーです。で通常時、ART 中もそうなんですけど、このリプレイ、中段、上段っていう感じでね、この出目が MB なんですよ。なので、この次のゲームとその次のゲーム、2ゲーム連続で、12枚役が立ちますので、あの停止形になったら通常時にやめないように気をつけてください。コインを、まとめてゲットするチャンスなんで、あそこでやめちゃうともったいないですね。やめるならこの MB を消化した次のゲームとかの方がいいですね。液晶の下にね出てくるのが意外と大事で、ここに赤いのが出たりとか、星5つとか、なんかねいろいろねチャンスパターンがあるんで、ここ見といた方がいいです。多分ステージチェンジのことだと思います。このクレイジーストリートが、前兆ステージですね。
なんかちょこちょこチャンスが見に行ったからそれで行ったのかな前兆に。それかまあ今がゲーム数的な、そのポイントゲーム数なのかもしれないですね。200ゲームとか、あでも設定変更されてたらで天国モードスタートとかっていうのがもしあるんだとしたら今111とかなんで設定変更して天国スタートだったりするのかもしれないね。でもこれ弱いミッションなんだよな。終わっちゃった。アウトあれで成功してると、ダンクアップチャレンジだったかな、っていうところに行ってチャンスゾーンの種類を決めるっていう流れです。さあ延長ステージでございます。そろそろ当てたい。そろそろチャンスゾーンぐらいは消化したい。あ、お父さん、チャンスやった。父ちゃんのチャンスゾーンがね一番熱いんですよ、今のキャラクターのね。あのチャンスゾーンに行くと、7、80%はいただいたような感じです。弱い。残念。ダメだね。もうすぐ800ゲームです。当たってないの俺だけだね。嫌になっちゃうなほんと最近。バリモドこんなばっかじゃない？それ打っていい思いしてないよね。なんだこの出目当たった初めて見たこんな出目。いい一目なんだね。そうだいきなりなんですよ。もう多分成立したゲームで告知されることが多分ほとんどなんですよ。今までも全部そうだったんですよ。めちゃめちゃ唐突だな。787ゲームで200、400、600、800で、そのチャンスが巡ってくるって言ったじゃないですか、チャンスゾーンの。で800ゲームって通常 B の天井なんですよ。で天井到達した場合に入ったチャンスゾーンは必ず成功するんで、できれば800ゲームで回したかったところですね。今787で当たったんですけど、欲を言えば。さあようやく当たりました。ボーナスはねこの1種類しかないですね。ボーナスじゃ普通に打てば大丈夫です。で各キャラで弾が3つあるんですけど、液晶の上部にこの、3つの弾が長女、長女三女次女かっていうふうに対応してて、弾の色が上がれば上がるほど、なんだろう、多分チャンスゾーンの上位チャンスゾーンに期待できたり ART の直当たりチャンスを返さないで当たるのに期待できたりとかがあるんだと思われます。であとは7揃いのカットインが入ったりするんで、その場合に7狙って揃えばもう ART 確定です。
が出るか。結果、ダンクアップチャレンジでございました。でチャンスボに当たるとまずこのダンクアップチャレンジから始まりますね。でも内部的にも ART 当たってる場合でもここに多分行くことがあるんで、ここからいきなりART 確定になる場合もあります。これもう今チャンス目だね。さあ10で今ここに出てるじゃないですか、この何ポイントか何ポイントか何って、このポイント数に応じて、参照して、最終的なポイントとこれを照らし合わせて、チャンスの方が決定するという仕組みですね。今10ポイント取ったんで、あと30ポイント取れば一番下のチャンスのは回避できると。出るとか何かしら払い出しとなる役が揃えば0ポイントはないはずです。これで何ポイント ?30 か。次で10ポイント取れれば一番下のチャンスの回避。弱い。よし、一番下は回避。さあで、ここから成立薬を参照した上でのバトルが始まりますね。これだと60%ぐらい期待であったのかな、このキャラ。でこっちの、体力が1000、こっちの体力が500です。敵の体力一番下のチャンスのって俺が1000になりますね。で結構きついんですけど、半分なんでなんとかなるかなと。で外れを引くと敵の攻撃が、食らう可能性があります。見た目上外れでも1枚でも払い出しがあれば攻撃回避できます。でリプレイが揃うとこっちの攻撃のチャンスとか一方的にやられてんだけど大丈夫かこれ。で子役あるいはチャンス役が揃うと、攻撃確定ですね。揃わなすぎじゃね。うっそマジこれで負けんの。お来た。チャンス目違う MB だ。なんでこの次2ゲームベルが揃うんでこれは大チャンス。チェリーが揃うことも実現することもあったと思うんだよな MB 中。さああと1回当てれば勝ちです。よしさあ、これで勝利しましたんでようやく ART です。いやー長かったね。で ART はまず準備状態を返していくんですが、ここで、上乗せが発生することもあります。でこの機種も ART がですねゲーム数不定なんですよ。最低30は続くんですけど、それ以降はロリポップっつってね、飴を、持ってる間保有してる間は終わりません。 ART が終わるのはその飴が全部なくなった時なんで、この準備中にそれを上乗せできてればまた ART 中にね、長引かせられるということですね。 ART をようやく入った。さあで今2個ロリポップ2個持ってスタートですね。で ART 中は、ここがなんていうか、マスこのマスがなんて言ったらいいんだろうな、この
マスの何かがアイコンが出たところでベルとかチャンス薬とかを引けばそのマスに応じたものが、獲得できるというような仕組みですね。で今はモードアップするかもよっていうアイコンなんで、そこでベルが引ければ引けたんですけど、ハテナだから上がらなかったと。あれがハテナかかってない、矢印だったらモードアップ確定でした。さあこれでモードが2になりましたが、モードが何を示唆しているかっていうと、モードによってそのリプレイが、ベルでの形でコインの形で揃うことがあるんですけど、そのナビが発生しやすくなるということですね。だからリプレイが、ベルリプレイに変換される可能性があると。でモード2だと 50% でベルが、リプレイがベルリプレイになります。3だと 80% で、ベルリプレイになります。これですね、これ今ベルの形で、コインの形で揃ってるリプレイで、これがなぜ重要かっていうと、こういうアイコンとか出た時にコインの形でリプレイが取れればこれ有効になるわけですよ。これびっくりマークだから別に何もなかったですけど、これがロリポップのアイコンとかだと、コイン揃いあるいはコインでのリプレイ揃いで獲得できると。だからこのモードが重要になってくるというですね。ただこのハテナとかびっくりマークのマスは正直チャンス薬引かないと意味があんまないですね。でこのマスがですね、状態によって変わってくるんですね。広角緑のなんかこう縁取りみたいになった場合は広角扱いで、いいアイコンが出やすいと。でその上の超広角っていうのがあって、それはこれ枠が赤くなるんですけど、その時は特化ゾーンのアイコンがよく出たりとか、上乗せのアイコンがよく出たりとか、とにかく打ち手に有利なアイコンが出やすくなります。でロリポップがどのタイミングで減るかっていうと、敵のねアイコンが出てくるんですよ。で敵のアイコンが出てきたところでリプレイを引いちゃうとロリポップが減少します。で今敵のアイコンが出てるじゃないですか。あそこでリプレイを引いちゃうとダメだから、マドマギ2を打ったことがある方だったらマギカクエストと似たようなものです。この敵キャラだとねリプレイが揃う可能性が高いんですよ。残念。でもあと1個しかないんでこれやばいっすね。これ終わったかも。終わった。早ー。あれこんな終了画面のこと珍しいかも。いつもこうかな。こんなんじゃなかった気がする。何の楽しみもないまま終わっちゃいました。今の一連の流れを見ると正直全く戦える気がしないと思うんですけど、こんなしょぼくないです。ちょっとしょぼすぎます。これは僕もっと頑張れてたんで、てか初打ちでこれを食らってたら多分戦えるとは思わなかったと思うんですよ。結構大してね、頑張ってなくても頑張れなかったなって思っても200ゲームぐらいとか続くことがあるんで、ちょっと今のはしょぼすぎましたね。さあ100ゲーム消化しました。ざわついてますね。これはもしかしたら天国モードいってるのかな。煽りがすごい強烈ですよ。
のがね紫色のことがあって、これがね品質した方が期待度は上だと思いますね。お、2連続3連続、これは当たってそうだな。変わりがない返し、あ、変わった。お父さんのやつか、あ、お父さんのやつだ。さあおそらくこれは当たってるでしょう。さあ復活からの確定でございます。ここで入ったってことは、まあ確か100の振り分けって天国しかないんですよ、確かおそらく。だからこれは多分必ず当たるんじゃないかな。ほらね、これなんかインチキ臭い感じで当たるんですよ。インチキっていうか、まあ決まってっから当たるんだけどさあ、というわけで天国モードにおそらく行ってたんでしょうね。まあ、おそらく間違いなくか ART でございます。あ、これが広角です。広角のマスというか、今やっぱロリポップアイコンも出てるんですね。ここでベルかチャンス役引ければ、あ、これキャラが多いんで多分取りますね。ベルです。はい、ベルでした。これ基本1個ですけど、チャンス役とか強い役になると2個3個取れることもあるはず。はい、もう終わっちゃった。これは厳しいか。ART スタート時の確か10分の1ぐらいで超広角スタートのことがあるようです。ここの枠が赤ってですね、アイコンのマスが赤っていう。お、チャンスやった。あ、上がった。そう、チェーンソー引くとここが広角とか超広角とかに上がる可能性があるというか高いというか、ここでもう一回チェーンソー引いたら赤になるのかな、この緑の状態の。超広角まで行くと敵キャラマスが絶対出なくなりますね。お、これはよし、4つ目。で多分いくと思うんでけれども、この左下に周期カウンターってあるじゃないですか。これがね50ゲーム周期で、巡ってくるんですけども、この50ゲーム消化でロックっていうものの抽選を行います。当選すればそのロックっていう状態に行って、文字通りというかね、その言葉通り、アイコンも固まるし、ロリポップの、現象とかも止まりますね。アイコンが動かないんで当然ながらこっちは減らないんです。でそのロック中は何をするかっていうと、敵と戦って勝てばそのロックが継続すると。
で敵に勝てばロリポップ獲得か特化ゾーンに入るんで、まあ、とりあえずロックに入れば何かしらいただける可能性があるということですね。お、セーフセーフ。あ、とりあえずこれで周期には行きますね。で抽選を受けられる。ああ、でここ回避です。ここは回避です。今 MB を引いたので、お隣さんがスロードになってる。フリーズ引いてんのかな。お隣さんがフリーズ引いております。さあこれでロック抽選でロックがされない。ダメでした。すげえ、いきなりフリーズ引いてる。さあ私は終わりそうです。終わったー。またまたしょぼい終了画面いつもこれなんですよね。さっきみたいに人の顔が出るっていうのが初めて見たんですけど、あれは何だったんだろう。なんか設定したとこなんですかね。